い時は飛ばしてはダメなんです。ヒップさんわかりますか？もう一回。飛ばしたらダメなんだよ。すごいね、ここは。20銭ある？あるね。まあでも弱くなってきたね、雨。すごいね、これ。すごいね、これ。こりゃすごいね。ヒップ置き場ついても帰れないんじゃないのこれ。こりゃすごいぞ。